Hey guys! モンスタージョン TV! はじめました、モンスタージョン TV! 元気があれば何でもできる、元気があればウルージになれる、そんなあれだわ、リングズルズルやっていきましょう。今回でございますけども、勘十郎がもし裏切り者でなかった場合についてお話をしていきたいなと思います。これはね、可能性が全くないっていうわけではないと思いますなんならば十分にあり得る話なのかなっていうふうに思います。まあ現状ではそんなにね、彼がいや裏切り者じゃないんじゃないというか、その本当はいいやつなんじゃないのっていう要素はたくさん出てるわけではないんですよ。だからまあそのまま引き続きただのクソ罪勘十郎であるということで、ちゃんちゃんっていうね、もう縁がちょーっていう感じでいいのかなっていうふうに思うんですけども、もしも彼が裏切るものでなかった場合っていうのを考えてみると、まあ言うてなんか一本の道が見えてくるのかなっていうふうに思ったんでね、今回それをまとめてお話ししていきたいんだと思います。もしクソ罪勘十郎がクソ罪でなかった場合、クソ罪ただの黒罪であった場合だよね、それについて話をしていきたいと思います。まあ、まずまとめていったところとして、勘十郎がまあ一番最初お姉様を裏切っていきました。それというのは前の戦いよ、ずいぶん前の戦いでこうカイドウに戦いを挑むぞってなった時に、あれなんかやたら準備いいなみたいな、たくさんいるね、本当であればそんなに人数いないんだけどなんでこんなに人いるんだろうっていうところから疑問は生まれてはね、あれ裏切り者いいのかなみたいな、そこが一つで、そこからの今度はまあ現代になってで、すでに金右衛門の情報がドレスローザで、まあ、出ていたっていうのも気になるよね。なんか金右衛門を探せみたいな、狐火の金右衛門だなみたいな感じですぐに分かられたんだけど、なんで金右衛門のこと分かってんのっていうところだったりとか、まあ、気になるところはただあった。そしてそこから和の国。和の国では、漢字絵について情報が流れていたよね。流れていたことによって、まあ、その逆さ三日月のついている奴らが全員一箇所にまとめられた。ここ重要。だからここって言った時に、なんかあの人何でしたっけ、あの海賊、宇宙海賊の人、ここマダガスカルみたいな、ここブラジル、俺ブラジルみたいな感じのさ、なんかそんな感じでした。まあどうでもいいか一箇所に結果的に集まったっていう、あそこが重要で、要するにこのハンジエの情報流出っていうのがあったことによって、まあ牢屋敷の方にみんな一箇所にまとめられましたよと。で、結果的には、まあ、その反乱の意思っていうのが一箇所に集まったことによって、まあそこからオロチたちを詰めるときは楽になったよね。今のこの流れとしては、結果的には一緒のところにいたからこそのそこを解放してしまえば、さあ、一箇所に集まった反乱の意思、みんなで思いっきり乗り込もうってなるんだよね。結果的に。あくまでこれは運が良かった。ただそれだけのこと。だけどもそれはルフィ君たちね、その今からオロチをやりに行くぞって言ってるやつらにとっては結果的にっていう表現になるんだけども、で勘十郎がもしもいいやつだった場合どうなるのか、とんでもない切れ者だよね。要するに金右衛門がそういう風に密かに集めようとしたこの反乱の意思ね、そうか、密かに集めるのか、だったらもうちょっと手っ取り早い方法があるんじゃないっていうので、はい、情報を流します。そして一箇所に集めます。あとはそれ解放すればいいだけじゃね、はい終了っていうようなことがあった場合、この受け取り手が違うだけでもう全然ここのシーンって変わってくるよね。だからルフィ君たちサイド、金右衛門たちサイドにとってはよかった、結果的には一箇所に集まったから攻め込めるぞっていうのが勘十郎目線からすると、オッケー、これでもう一箇所に集められたねっていう、結果的にがあるかないか、意図的かどうかっていうところ、そういう見方するとやばくね、勘十郎とんでもねえなっていう風に思えるよね。そこまでもが計画のうちだったら、まあとんでもねえなっていう風に思います。まあまずはこれが一つと。で、前に出した DM でもこれいただいたんですけども、まあその殿屋さんの死体っていうのを誰が持っていたのか、誰が埋葬するってなったのか、これ勘十郎なんですね。勘十郎、敵である勘十郎、やつがね、やっさんの遺体をどうするのか、下手したら切り刻むんじゃないのかっていうふうにも思えるよね。まああくまで悪者だった場合でも、そこの意味合いも本当はめちゃくちゃ大事なんですよ。悪者である勘十郎がその
体どうすんのって話なんですよ。普通に考えてね。じゃあもしも悪者じゃなかった場合は、これまたとんでもなく重要になってくるよね。あの体どうなの、本当に遺体なのっていうところから話は広がりつつ、その後に何らかの方法で蘇生させてるなんてあったら面白いよね。わからないですよ。そこまではなんか蘇生っていうところまで行くとだいぶあれだなと思うし、まあもしかしたらすでにヤスさんの体打たれた時にバババーってこう打たれた時にもう絵だったなんてことがあったらやばいよね。あの前々からなんかそのコメントでもいただいたんですけども、桃之助くんがああいう風に貼り付けにされてるんだけども、あれが絵だったらっていうね、あれの絵っていうパターンもあるし、でもなんとなく今のところはなさそうな感じはする、今のところね。じゃあヤスさんはどうなのって言ったら、ヤスさんも正直そのシーンを見てみるとリアルすぎてこれ絵はねえだろうって思えるんだけど、でももしも絵だったらっていうね、何事でも 100% ないっていう風に言い切れることってそうそういないと思うんですよ。だから1ミリでもちょっとこう可能性を考えてみると、ヤスさんのやつも言うてエパターンなくはないんだよね。だってヤスさんの体持っていってるのが勘十郎でしょ。やっぱその最後埋葬される時ってのはもっともっとこの遺体を見られるわけで、そんな時にね、ヤスさんはあれなんか体おかしくねみたいな、絵ですかこれみたいな感じになると、いよいよね、いろいろと崩れてくるということで、だからこそのそれがバレないがためにヤスさんの体を持っていったっていう風に考えると面白いよね。だからヤスさんの体でなくて絵だったっていうね、やばくない？そう考えるとちょっと面白い展開だなというふうに思えて、じゃあ本物のヤスさんどこにいるのっていう話なんだよね。それに関しては正直ちみりもわからんっすね。全くもってわからん、本当に。でそれが一体どんなことをもたらすのかっていうのはわからないよね。もう下月っていう風に来て、そしてヤスさんは我が国において実力者じゃないですか。そういったところからしても別れができることっていうのは大いにあるのかななんて思います。それがどういった形で繋がってくるのかはまたちょっと考えどころですけどね。だけどもなんかその死に際っていうのは、まあ、トコちゃんに対する思いっていうのもあったりとか、なんか本当に死んだのかなとも思える、思います。思いますけど、でも意外と生きてるパターンってのもある。ペルのパターンあるんで。死ぬ時は死ぬ。それがワンピースです。でもペルがいるんで。腹死んだよ。普通に考えて。ゾーン系だからタフだっつってもさ、それもはやマルコの能力だから。あの近距離で爆発食らってさ、で、ゾーン系タフだから大丈夫なんてさ、言えますねえ、なんか、傷とかじゃないじゃん。コッパみじんだよ。それが大丈夫ということは意外とペルは不死鳥だった。そういった考えはちょっと置いておいて、だからペルがいるんで、まあまあねっていう、だから意外と死んだぞってやつが生きてるってのも、まああるっていうか、イガラ君もそうじゃないですか。もう船バコーン言うて、イガラパッパーなどで出てきたんでね、イガラパッパーとは言ってないけど、出てきたんで、まあそういったところからしても、まだわからない。まだわからない。俺はそういった展開あっていいと思うよ。死ぬキャラは死ぬ。人は死ぬぞってルフィ君も言ってたからね。そこはそこで尊重すべき。だけど、死なないっていうのも、また一つの俺は魅力だと思う。死ぬ時は死ぬし、死なない時は死なない。ワンピースの俺は別の角度で見た魅力の一つだと思いますんで、まあそういったところでヤスさんが生きてた場合、だいぶ面白いなと。だってよく考えてくださいよ。トコちゃん、あのままお父さんいなくなるって超悲しくない？子供やぜ。ねえ。それでお父さんいなくなるってほんと悲しいと思うんで、僕はそれで意外と生きてるっていうパターンも信じたいななんて思います。まあそういったところが一つ。まあ、そしてもう一つは、勘十郎くん簡単にやられすぎだね。はい。これはもうみんなが疑問に思ってるよね。あんだけとんでもないことをしたクソズミ勘十郎が、シャボッと死んでいる。バカなね。生きてるんじゃないの？どうせええなんじゃないの？っていうふうに思うよね。まあ、オロチにしてもそうさ。オロチにしてもあんな簡単にシャコと首がれて終わるわけないじゃないですか。ね、首を切るっていうところでは何本も首があるっていうのがヤマタノオロチなんでね。さすがに死んでないよねって思うのが、まあ一つなんだけども、ただ意味合いは違うっていうふうに思えるんだよね。ああいうふうに勘十郎が死んだ風に見せる意味だよね。まずはそこで死んだ風に見せて、で結果的にカイドウさんの元にまで赤鞘を生かせるメリットっていうのが、まあ、勘十郎サイド、もっと言うのであればオロチサイドにとって、まあ、メリットないんですよ正直。全くもって、だから最終的にはオロチは今ぶった切られてるんでカイドウ嫌いだってなるんだけども、その時点ではまだ分かんないじゃないですか。だからカイドウたちにとってのメリットはないんですよ、赤鞘を生かせるね。結果的になってグサッてされて、うおーってこうね、うだってる
るわけなんで、もう本当にデメリットしかない。だけども行かせたんですよ。多分生きてると思います。だけども行かせた、おかしいじゃん。ってことはそっち側にメリットはないと断言していいんですよ。じゃあ誰にメリットあんのってなると、もう単純にストリートパターン赤鞘だよね。赤鞘行かしてもらってるからっていう話じゃない。で、自分をやることによって士気が上がるなんてこともなったら、それはそれだよね。そこは一つの考えでございますけども、本当に死んだ場合もあり得るし、でもそんな簡単にそこで死ぬのかなっていうところもあるよね。もしもそこで死んだ場合は誰かが勘十郎の思いを語らないといけないんで、誰が語るのかっていうね。意外とそれがヤスさんっていう形で、後でヤスさんが出てきて勘十郎くんの考えっていうのをバッと話すみたいなことになったらすげえじゃん。それすごいじゃん。そうするとなんか見てくるよね。まあそこは一つとして。だけども、ああいう風にやられました、バサッとやられて行かせたっていうのはちょっと赤鞘にメリットしかないので、あれはなんかわざと赤鞘を行かせたっていう風に俺は見ちゃうね。で、最終的にじゃあどうなるのって言ったら、もうカイドウさんたちにデメリットしかないんで、そうなると勘十郎くんってどうなのっていう、本当に悪者なのっていう風に思えちゃうわけよ。だからそこは一つちょっと僕がね、感じてるところでございます。あとはもしもそういったことをやっていた場合、まあ独断じゃないですか、ほぼほぼね。まああとはそのヤスさんが知っているっていうことで、実際でもどこまでがみんな知ってんのっていうさ、その裏切り者だけども本当裏切り者じゃなかったっていうさ、なんかもう二重だか三重だかスパイみたいな感じになっているわけじゃないですか。どこまでの人が知ってんのかなっていうと、まあその後だから今言ったみたいにヤスさんはっぽいよねっていう。でもっと行くと、これおでんさんも知っているってなったらシャレにならんよね、本当に。だからどこのタイミングでこの20年後の戦いっていうのを想定していたのかっていう、そのおでんさんの考え次第になってくるんだけども、その時期でちょっと今俺ね見てないんで、思いつきでちょっと今話してるんだけど、もしもそういう風に勘十郎くんの全てのシナリオっていうのを勘十郎くん含めおでんさんも話をしていて、20年後に備えてもうすでにフラグを立てまくってたっていうとやばいよね。もう捕まったことから、裏切られた風に見せたことから、何から全てが演技だったっていう風になるとシャレにならんよね、マジで。だからもしもおでん様も知っていたら面白いなっていう風に思えたりとか、でどこでそれがね発覚するのかっていうところではあるけどもね。だから勘十郎くんすごいよね。演技の上に演技を重ねてまた演技を重ねるみたいなさ、本当にどこまでが演技なのっていうさ、本人はどこにいるのっていう風に思えるんだけども、プロだよね、もしもそうなった場合は。だから唯一この裏切り者じゃないっていうパターンで腑に落ちないのは、一番最初の裏切り、そのカイドウを襲いに行ってもう待ち伏せされていた大量の奴らがいた、そこだけは本当に何のメリットもないんですよ、そのおでん様たちにとってね。マイナスでしかないんですよ。だけども今俺が言ったみたいに、その敗北ですら20年後にかけたものであるってなると、シャレにならんよ、マジでやばいと思うよ。勘十郎くんすげえなと。で、おでん様もそうさ、なんか一つ狂気っていう言葉もう出てくるけど、絶対にカイドウはぶちのめすっていう意志の表れだよね、本当に。そう考えるとやべえ覚悟だなと思います。勘十郎くんもその時から仲間たちを裏切るっていうのをもう作戦の一つとして演技をしたわけだよね。で、おでん様もそれを理解した上でその裏切られるっていうのをやってるんですよ、知った上で。だから俺の侍を舐めんなよっていうことを言ったよね、最後死に際に。舐めんなよ、その言葉の通りだよね。勘十郎くん舐めんなよっていう風になってくるよね。そうなるとマジでもうみんなね、だからミンク族の時のさ、腕切られて足切られて、で雷蔵はいないっていうことをさ言って、で金右衛門たちが来た瞬間に何事もなくね、雷蔵様は無事でございます、ポンって、もうウソップもみんなもう泣いてたわけじゃないですか。はぁっていうさ、溢れる涙、何っていうさ、驚きすぎてさ、涙がブワーッと溢れてくる、その感じ。マジで勘十郎くんがこれで今俺が言ったパターンで実はいいやつだったって言ったら、みんな同じことになると思います。嘘やろっていうさ、いろんなことがブワーッと込み上げて、しかもやっぱワンピースの中でのもうヘイトを買いまくってるわけで、で俺らもみんな嫌いになってるよね、勘十郎くんも。それがそんな形でどんでん返しはやばいでしょ。まあ十分にこれはあり得る話なのかなと思います。はい、ということでいろいろ話していきましたけども、今回はこんな感じで、皆さんはいかがでしょうか。まあ正直このまま裏切り者であるっていうまま終わっていくっていうパターンもあるし、だけども同じ黒ずみ
でもおでん様の優しさを知っていれば、で普通であればどんなことをされても、まああこんな人もいるんだってやっぱこうなったりするじゃないですか。そうならなかった黒ずみオロチと、そしてそういう風になっていった黒ずみ勘十郎、そういったところでの違いっていうのもすごく見どころなのかなっていう風にも思います。皆さんはいかがでしょうか。ぜひとも皆さんの思うところをコメント欄に書いてくれたらなと思います。それでは今回この辺で終了していきましょう。最後になります。ぜひとも皆さんグッドボタンとチャンネル登録ボタン、そして通知ボタンお忘れなくでございます。 OK ですか。それではじゃんけんタイムいきましょう。最初はグー、インガザーラシェットでピーでした。また次回お会いしましょう。 See you next time!